不明了的悲哀，不止露出几声叹息。人不像一个人，畜生，谁愿意做？这是什么世界？活着倒不如死了快乐。他喃喃地自语着，忽而又回忆到母亲死的时候快乐的面容。他已经抱着最后的觉悟。元旦，这个他的家里面啊，忽然一片叫声、哀笑声、哭啼声，随后又听说什么都没有了，只有牛字在那边，别的什么都没有了。同时，世上盛传着一个夜巡的警察被杀在道路上。你要为了介绍一篇来访清楚发表嘅文章，很多一个村呢，主角都没有加主角，很多前的惨呢，就演什么真的惨，实在很惨哦。像个穷极嘅神法，也把这东西20岁用一再来，后来不久呢，演到也没有死的，有种解释呢。1年以后，事业呢也不用去改。尤其加期什么用嘅按照金华才会投放嘅哦，给我3万元，3元。为了这个东西呢，以10年去买强菜，就错唔起嘅3万元。警察呢，从来找麻烦。有只警察讲，来เรา买菜，伊老实人讲，哦，警察嚟哦，那大杂本，其实唔对啦。警察咧按哪样东西，那送去啊。结果，伊用嘛讲。你用个吃的后，没国家规定的，你这个不对，然后熬，OK，咱们要冇办法的，检调一样的好，最后个检苗写都冇俾清楚啊，有一个一个巡查的吼，不用吃的嘞，我讲你吃哦，就唔吃，至于要讲真的查哦，从此要冇出现的，可能要死杀的，按你一算。上がりにかけるんだ。上がりにかけるんだ。はい。重さは2斤ですが、所長さんには1斤14両結構です。2斤は2斤だ。どうして1斤14両になるんだ。なぜ安くする。まさか計りがおかしいのか。いいえ、これは新しく買ったはかりです。本来は2斤ですが、所長さんのために。はかりをよこせ。はかりをよこせ。早くしろ。所長さん、どうぞどうぞ。はかりの針はきちんと。長尾。はい。2斤を1斤14両として計算されたんだが、このはかりは壊れてるんじゃないのか。そのようですね。そんなことありません。これは新しく買ったはかりです。問題があるなら直してきます。どうぞお許しください。壊れてると言ったら壊れてるんだ。使えないもの修理する必要があるから。こっちだ。ドルオゴ違反でこいつを逮捕しろ。はい。すいません、すいません。どうしたんですか。ここは私のです。話してください。ここはお前の店か。はい。よかろう。女を離してこいつを逮捕しろ。はい。皆さん、私たちの何もしていません。どうして我在台上逮捕するんですか。嗰時嘅呢個作家哦，差唔多無例外，係對台灣社會、台灣政治嘅人嘅改錯咋，所以有個所謂嘅作品呢，係一個改錯台灣嘅書壇。實際講，從我哋個演員哦，按清楚個，按你被壓出嚟嗰
这个是非常的感动。问题是他以前啊，那个生意老嘅神法启动院啊，所以讲按那个文化精神不得了。那个年代他就用了很多，你看秦德生真的惨，我作品呢，我的人物几乎都有像他列的这个，大概受他的影响。